このやり方がやりにくいんですよ。いやでもじゃがいもってピーラーしにくくない？しにくい。でも包丁できるの怖いよな、じゃがいもは。うん。人参とかの方がやりやすい。なんて。大丈夫よ、指切らないから。みんな心配してるわ、お姉のこのやり方に。そりゃそうやろ。めっちゃくちゃみしてるやん。うん。犬アレルギーやから。そうだった。そうそうそう。犬大好きなのにね、かわいそう。やね。かわいそうやな。お姉ちゃん家来ても薬飲んでたもんな。うん。結構誰の家行っても薬飲んでるかもしれない。やば。お母さんが心配してる。何が？お母さんがお姉ちゃん何作んのって。何も作らん。これ冷凍するために切ってるだけ。保存しようと思って。そんなことできるようになったんや。感心してるわ。偉いやん。